どうも、ウェダックスです。しばらく動画配信できませんでしたが、またやっていきたいと思います。この季節苦手でして、かなり花粉とかいろんな影響があって、頭が痛かったり、喉が痛かったり、鼻水が止まらなかったりですね、まあ風邪のような症状がずっと続くような状態で、しかもここ去年、一昨年よりね、今年はかなり私ダメージ食らってまして、ほんと毎日が辛いんですね。頭痛いです、ずっと。はい。で、本日はですね、ケースを買いました。っていうか、ケースをマナミックスが買いました。私の友人の子供が今年高校入学で、合格祝いということで、パソコンを1台用意しようじゃないかと。私の家でですね。で、みんなで物をよってパソコン1台にしてあげたいなということで、マナミックスがAmazon で見た目だけを見てケースを購入しました。型番またテロップかなんかで出しときますけども、9000円以上するんですよ、このケース。で、でかいですね。で、真っ白。まあ、女子が選びそうなケースですね。はい。見た目は良さそうです。で、この辺が LED、RGB の LED がついてて、で、上は USB 3.0 が2つあります。はい。で、結構フィルターとかね、こう、磁石のフィルターとかがついてたりして、機能的には良さそうやったんですけど、全部がめちゃめちゃ硬い。蓋がまずなかなか開かないし、多分中のね、スペーサーのとことかもきっと硬いんじゃないかなっていう気がするんですね。で、この裏蓋、裏のね、ここなんてね、もうめちゃめちゃ硬くて、本当に開かないんじゃないかっていうぐらい硬かったんですけど、なんとか強引に開いて、で、まあ、開いたものの次閉まらないんですよ。だから、もう、曲げ伸ばしっていうか、曲げたりしながら、なんとか形を合わせてはめた。一度開けたんですけどね。もうそれぐらい大変なケースです。はい。見た目は問題ないんですけども、ちょっとこれはとても組み立てやすいとは言えなさそうなケースです。はい。このケースの方にですね、今余ってるパーツですね。i5 の46あたりと、マザーボードが H97 Pro に、電源 500W のクロート指向あたりがあるので、それをつけてですね、完成にしたいと思います。はい。とりあえずパソコンを組んでいくので、今日はその様子を動画にしたいと思います。はい。それでは、バラしてパソコンにしていきます。言うの忘れてましたが、こっち側はガラスですね。で、ちょっと曇ったスモークガラスです。高級感はありますね。はい。はい、ということでパソコンなんとか完成いたしました。実は作り始めて1日経ってるんですね。CPU のね、電源、こっちか、これの長さが足りなかったんですね。電源のが古いっていうのもありますし、まあ、最近のはこの辺が遠かったりするんで、これの延長を購入してつけてやっと完成という感じです。はい。まあ、H97 Pro という ASUS のマザーに、i5-4690。メモリーは 8GB2 枚 16GB となっております。はい。で、このケース自体には RGB ファンが1個。で、フロントファン。そして、フロントの前面部に、LED の光る装飾があります。はい。そんな感じですね。で、マザーボードが RGB に対応していれば、ここにも ASUS オーラシンクって書いてるんですけども、そういうのに対応していればですね、マザーボードからコントロールできるみたいです。はい。ちょっとマザーが古いので、その辺は強引に電源を取ってつなげております。はい。
まあ配線はもうこんなもんですね。ただこのケースね、5インチつけるところがないのでご注意ください。はい、ドライブは外付けとなります。はい、裏も見てみましょうか。裏はこんな感じですね。で、裏配線しにくいことはないですね。まあまあできます。ただちょっと無駄な線がいっぱい裏に集中してますんで結構かさばっております。はい、でこれが RGB のコントローラーですね。これの説明がね、取り扱い説明書に特に書いてなかったんですけども、こっから電源を取ってやらないと、電源っていうか、線を配線してやらないと RGB ファンはね光らないんで注意してください。はい、ということで、そしたら一旦光らせてっていうか電源入れてみたいと思います。フロントのこの部分とここ電源オン。はい、光ってるの分かりますかね。うん、このケース見た目は悪くないですね。ただそのパーツっていうか蓋とかがえらく硬いので、その辺だけは注意してください。はい、でトップにコントロールっていうかボタンがありますんで、それを押すことによってね、この RGB の色っていうのは変えることができます。これ赤ね、青ね、はい、こんな感じで色を変えることができますので、で、マザーボードの方でコントロールするような機能があればコントロールできるみたいです。これは古いマザーなのでこれ以上は無理です。はい、どうでしょうか。とりあえずこれは友人の娘さんの入学祝いにプレゼントするために作ったというか余ってたパーツをとりあえず突っ込んで完成させました。はい、ということです。はい、本日はこれにて終わります。ウェダックスでした。バイバイ。